YouTube に動画上げるのに、うん、タイトル何にしようかなと思って考えてね、検索してたの、うん、そしたらさ、ゴルフ理論ってありすぎて、うん、何が正しいか分かんないんだけど、うん、どうしたらいいかありすぎる、意味分かんない、と、うん、まあ変な話、うん、ワインアップゴルフも含めたけど、うん、結局自分がいいと思うことを言ってんだよね。あ、みんなね、そう、はいはい、ってことはフィーリングがそれだけ何万通りってあるってわけよ。平井博明のワンナップゴルフ。しかもナイスボールは1種類しかないの、多く見て3種類よね、うんうん、ドロー、フェード、ストレート、そういうことね、うん、でも何万通りって言ってんじゃん、みんな、いろんな理論が、やり方が、うん、それだけ人の体の使い方が違くてそう、だからこれって決めない方が上手くなるんでね俺今までの動画は、うん、振り返って思ったんだけど、うん、気にしなきゃいいんだよね、そう、どれもそう自分だから、自分は自分理論、うん、そう、だからワンナップゴルフってこうやってこうやってってやんないでしょ、うん、そのフィーリングと、うん、あとはこういうふうにやったらよくないよとか、うん、そういうふうになったらよくないよとは言うけど、うんうん、何々のショットはこういう形でってやらないでしょ、うんうん、感じないもん本当に見れば見るほどわけわかんなくなるんだろうなと思って、うんうん、そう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 、だから一個の球打つのにいろんな理論あるでしょ、あるあるある、だって言っちゃえば右手左手もそうじゃない、そうだね、うん、両方言っていいんだってっていう感じだよね、うん、だって2本あんだから、そうだね、そう、右も左も握って両手で持ってんだったら、うん、そう、どっちかじゃん、どっちかそう、でどっちでもいいっていう感じよね、じゃあいい方でいいんだ自分が、そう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 、でも最低条件としてフェースがまっすぐ戻ってこなかったらダメよってことは言ってるじゃない、そうだね、まっすぐ戻らなかったらまっすぐ飛ぶわけがないって、うん、そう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 、不可能だからね、そうだね、うん、そう、だから確かにそれあれだね、超あるね理論はね、もうありすぎる、うん、どれを信じていいか分かんないから YouTube、 ワンナップゴルフでしょそうだね、うん、そうだね、間違いない、うん、信じてもらえたらいいんだけど、そうだね、うん、いや、真似しないで動画あるでしょ、あるある、あれだと思ってみんな、あ、全部そう、そんなもんよ、うん、こうなってこうなるってことはもうみんな一緒のこと言ってるんだよ、絶対だから、絶対言ってるでしょ、うん、そうだね、うん、こっちに打つのにバックスイングこっちに上げろとは言わないじゃないそうそうそう、だから大前提は何かっていうのと、自分が何をしたいからどの理論を入れるかっていうのがはっきりしてれば絶対迷わない、あー、どういう球を打ちたいか、それいつも言うね、いつも言う、いつも言う、そう、でもその意味やっと分かった、今270本取って、そういうことか、それがだから出るまでは何にも入れちゃダメなんだよ、入れちゃダメだって打ててないんだもん、それどころじゃないから、そう、ノーマルショットがバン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 打てて、例えば10球って8球普通のノーマルショットがナイスが出るんだったら、うん、そろそろ入れましょうかって感じだけど、あ、そうそう、何か打ちたくなってくるんだ、そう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 、思い通りになってきたからね、10球って8球ナイス、本当だよね、そうそう、10球同じクラブで同じところに3球しか行かないのに入れたら行く3がゼロになる、そう、行くわけがそうだよね、3球ってだろうがゼロになっちゃう、そう、ござせん、そうですね、うん、違うインパクトゼロになっちゃうね、そう、ただとかでもねとかっていっぱい言っちゃうけど、うん、でもそれで楽しいんだったらそれやった方がいい、スコア関係ないんだからね、なるほどね、うん、だからコース行ってミッションとしてこうやってパーってやっちゃダメで、そこで悔しいと思ったんだったらやっぱりいい球を打ちたいってことじゃない、あ、そうだね、そうでしょ、うん、だから練習しよそういうことか、だって別楽しいだけだったら悔しくないはずだもん、あんまり笑ってないだけ、そう、ここまでやらないと思うんだ、そっか、うん、打ってるだけだ、そうそうそう、で自分のできなくてもやりたい形がこう綺麗に決まってんだったら全然それはそれでいいじゃん、うん、だけどナイスショットが出ないってことはやっぱナイスショット打ちたいんだよね、したら基礎からやった方が、うん、まあ段階は早いよっていう、まあでもそうか、理論ね、いっぱいあるね、確かに、見ちゃダメってことだ、うん、見ちゃダメ、自分の打ちたい球が本当に決まってないんだったら見ない方がいいよね、そうだね、うん、だって基本は知ってる人、絶対アドレスに戻ってくるっていうことだけやってれば、うん、複雑な動きっていうのは良くない、だからその方が今日初めての人を連れてきて教えられることじゃないとダメよね、で理解してくれる内容のことが要は基本だから、どれ見たって例えば、うん、ダフりますっていう人が、うんうん、
だ振らないで検索してもそれでもなんかいっぱい出てくるじゃん。うん、線引きが難しいね。それがなんか理論なのか言ってみる、うん、どことは言わないけど、うん、ダフらないようにっつって、うん、ダフらないようにナイスショットを打たなきゃいけないじゃない、うん、そうだね。そうでしょ、そうだ、ね、ダフらないようにで終わってる動画が多いの。あ、そうなんだ。そう、うん、そりゃダフらないんだったらクラブ下ろさなきゃいいじゃん。あ、空振りすればいいのか。逆にポップ打てばいいってこと。そうでね、右肘を伸ばさないでとかあったわけよ。あ、そうなの。ダフらないように俺はダフりますよ。右肘伸ばさなかったら右肩下がるから俺は。届かないって分かるから、うんうんうん、そうだからそれは俺には当てはまんないわけよ。そっか、でも届かない、理論上届かないから楽に。そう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 それ意味あるの。それそうでしょ、届かないんだったらこうやってなるじゃんね。そうだ、そうじゃないんじゃないかなって。そういうことか。コースだったらね、練習場だったらいいよ。コースのショットでできないでしょって。池バンカーあったらどうすんのって。でもさ、それすごいわ。そうだよね、ダフりたくないわけじゃないんだよね。ナイスショットが打ちたいんだよ。そうでしょ。でもダフらないで調べちゃダメだじゃん。そう、ナイスショット打とうとしてたらダフらなくなるのね。だから先にダフらないようにしちゃダメなの。え、じゃあそれシャンクとかトップも同じってこと。やっぱり2023年登録が来てるよね。来てる、切れてるよね。そういうこと。1983年から切れてる。ずっとだ。いいやろ。そういうことよ。そういうことだ。そう、シャンクしないようにって言ったらダメなんだ。そう、ミスに立ち向かってどうすんのって。あ、ミスに立ち向かっちゃダメなの。ダメダメダメ。こうミスの、ミスに立ち向かっちゃいけないのと、こうミスの原因を突き詰めて何になるのって。あ、突き詰めない。そう、その時間をナイスショット打つための時間に同じ時間費やしたらナイスショットが近いから。あ、そうなんだ。そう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 。え、こんなのいらない、なくなる、なくなる。だってナイスショットやろうとずっとし続けてたら、うん、その動きなくなるから。でナイスショットはどうしたら動くのになってくるじゃん。ああ、そっちに時間を使った方がいい。だから苦手なものを克服しない方がいい。関係ないですか。関係ない、関係ない。打ててるときはダフったりシャンクしたりしてないんだもんね。そう。で、ナイスショットが一発でも出たことあるんだったら、それを追求した方がいい。まあ、確かに一発打ってりゃ、それはたまには、ね、出るでしょ、うん。タイミング合っちゃうときあるってことでしょ。そう。だから、それはどうやって打ったのかを分かんなくていいから考えなきゃいけない。ああ。うん。でも、なんで右行くんだろう、なんで左行くんだろう、なんでダフリトップ出んだろうってなるでしょ。あ、そっちばっか考えない。そう、それ時間の無駄。そっちは考えなくていい。そう、で、レッスン行ってそれ直してくださいって言うでしょ。言う。いいから。ナイスショットいいから、平井ナイスショット出させるから大丈夫ですよって言って、もうナイスショット昨日の人も出たから。そう、だからそんなのいいからっていう。直してるじゃない。直してない。ナイスショットを出させてるだけ。すごいね、その本質は。これはすごいね。本当？いや、直してんじゃないんだ。直してないな。直す必要ないんだ。だから俺スイング直さないんだって言うでしょ。直さない、直さない。直さないんだって。直す必要がないんだもんだって。直してんじゃなくてナイスショット打たせてるだけ。そんなのやばいよ。それはやばい。それはやばい。直してないんだから。ごめんね。俺はそれ当たり前だと思ってた。ただもちろんミスの原因は言うよ。言う、今のはこうなってこういうミスをした。で話は終わるからそこで一回ね、うんうんうん、でナイスボールの球を打つときにはこういう動きをしなきゃダメですよって話を変えるから。そう、あ、そうなんだ。そう、それをしないようにじゃなくてナイスショットを打つためにどう動くかな。そう、例えばバックスイングをこっちに引いちゃう人がいるとするじゃない、インサイド。そしたらバックスイングをこう引かないためにっていう時間がもうクソもったねえから。ああ、それよりもいいところに上げる練習をさせた方が早いから。あ、それがなんかナイスショットを打つにはそっちに上げた方がいいってことだね。そう、そう、本当無駄、時間の無駄。だって俺1時間2時間しか時間もらってないんだよ。そうだね。そうでしょ、うん、そう、そんな無駄な時間ないもん。1分もない。だからそう、そのミスの動きをやらないためにはこうやった方がいいですよって、うん、それはもう本当に全くいらない。すごいこと思いついたわ、うん、そしてさ、すぐナイスショット打たせちゃうじゃん、うん、そしてさ、お客さんも来ないじゃん、打てるようになっちゃうから、うん、ずっとさ、できない原因ばっかってさ、時間使ったらさ、うん、お客さんずっと来るね。ナイスショット打てないから。多くは言えないけど、いっぱいあるよ、そうだ。
例えば、うん、あんまりできてないとする、うん、言ったことが、うん、前回言ったことが今回来ていただいてあんまりできてないとする、うん、でもいいですねって言うじゃない例えば言うでしょ、うん、言って本当は60点ぐらいしかできてない、うん、だけどめちゃくちゃいいですって言って、うん、その後、うん、一人で練習してたらやっぱ当たんなくなる、うん、そうしたらまたレッスンとか来るじゃない、うん、そういう風に教えてる人は知ってる知ってる、うん、俺はうんって2度目ぐらい信じられなかった、ね、ワンナップゴルフがすぐねできるようになっちゃうから来なくていいからね1回来ればそう1回だから定期的チェック、うん、そうメンテナンスだよねそうねぐらいで良くなっちゃうから、うん、そうだから使い方ができてるかどうかのメンテナンスはするけど言ったことのねその動きをこうガラッと変えたりとか、うん、あんまりやんないう、ねうん、よっぽどのことがない限りだからミスを直す時間はないそれよりナイスショットを出させるそうそうそうナイスショットの動きをやった方が早いからあそっかうんこれすごいいい動画になっちゃったな思いが出る本当いやなっちゃったよ企業秘密だよってかそれこれ流せない YouTube 最近の口癖っていう、うん、サロンだなまだやってないからそうだそうだそう今後やりますだから怒られるからそうだどこにあるかってそうだねまだだからでもいい内容だったねあうんうんうんまあでも本当そう特にワンナップゴルフはいやでも本当にナインショットは出ますあと、飛距離で悩んでる方は、うん、結構連絡とかもいただくんだけど、うんうん、全然飛ばせますからねあそうああ飛ばないスイングをしてるだけだから構え方だったり振り方だったりもちろん力感もそうなんだけどミスをしないようにしないようにしてる人が意外と言ってるセリフとして多いね飛ばしたいってあうんやっぱ飛ばすにはリスクがもちろんね、うん、あるし曲げないんだったら飛ばしを捨てる覚悟も必要だし、うん、両方できたらラッキーだよね練習量にもよるけど、うん、でもまあそういう感じかな本当にレッスン動画なんかは相当数あるけど、うん、で自分に合った動画がどれだかも分かんないじゃない、うん、そうだから分かんないってことは必要なものを分かってないわけよ知ってないわけよそうだからそういう方は見ないの本当に、うん、だって必要なもの分かってればそこに行くじゃんそうだねあだから何見たらいいんだろうってことは何も今見ようとしてないのただ見ようとしてるだけだからはいはいそしたら楽しんでただ見るだけ、うん、へーで終わりにしてもらいたいの、うんうんうん、そう取り入れちゃダメ、ね、取り入れちゃダメなるほどねで、うん、終わってもらえれば自分のスイングには害はないから、うんうん、そう本当にYouTube って難しいので本当に深入りしないことですよねそれをおすすめします、はい、で今回はですね YouTube では相当数レッスン動画があるけどもどれがいいんですかともうありすぎて何を見たらいいか分かんないっていう方に参考になったらなと思いますはいチャンネル登録とですねグッドボタンの方よろしくお願いいたします最後までご視聴ありがとうございました。